はい、どうもこんにちは。今日はうちで飼っているハリネズミをご紹介したいと思います。結構最近ハリネズミカフェとか、まあ、ハリネズミ飼育している人がだんだん増えてきて、餌とかもスーパーとかで取り扱いとか昔はなかったのに最近だったら結構多いせいか多々あるみたいですね。うちはスタンダードな子になってます。こんな感じで、うちのは女の子でもう出産もしたことがある子ですね。で、このカラーバリエーション、この針の色とかシナモンとかいろいろあるんですけれども、まあ100種類ぐらいいろんな色があるみたいなんで、皆さんも飼う際はお好みのね、自分の色、俺はなんかこのハリネズミ、ザ・ハリネズミみたいな感じが好きだったのでこの子を選びました。でハリネズミは普通に寿命だと2年から5年ぐらいしかやっぱ生きないんですけれども、長くて8年から10年生きる場合もあって、この子は今もう6歳ぐらいですね。フードは何を食べるかというと、ハリネズミ専用フードっていうのが売ってるので、この種類のやつを僕はずっとあげてますね。あとはおやつとして、まあ、こういう感じでゼリー、タンパク質の入った、まあ、いろんな味があるので飽きないようにハリネズミちゃんが。あとはハリネズミ雑食なんで昆虫も食べるんですよ。まあ本当は生きたコオロギだったりミルワームがいいんですけれども、まあ苦手な方は乾燥フードっていうのも売ってるので、こういう感じで入ってるものがありますね。ちょっと実際にあげてみたいと思います。はい、お家なんですけれども、僕はこんな感じのお家にしてます。リクガメとかを買うセットなんですけれども、こう上が開いちゃってる状態でも脱走もしないし、なので僕はこのケージを使ってますね。こう隠れ家を作ってあげるといいんですよ。もうこの子は年なのでちょっとおばあちゃんっぽい。でこちらが水入れなので、ここに水を入れていきますね。はい、今日はうちにいるハリネズミのピグちゃんを紹介しましたが、ハリネズミ名前の通りこうやって針で覆われてるので、実際に警戒されちゃうとめちゃくちゃ痛いです。じゃあ今日も見てくれてありがとうございました。今日はピグちゃんを紹介します。これの方がいいのかな。最初ってピグちゃん紹介してるときこうしてないですか。はい、今日はピグちゃんを紹介したいと思います。じゃーん、ハリネズミのピグちゃんです。うー